Hello everyone, my name is Michelle and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे. आज का जो टॉपिक है वो है थीम पार्क. टुडे आई एम गोना टेक यू टू द थीम पार्क. सो आर यू ऑल एक्साइटेड टू गो? देन कम विथ मी.
ね、2つありますので、その2つのボールもしっかりとお片付けお願いしますよ。しっかりと持ち運んでカゴの中に入れました。ぜひ皆さん拍手をもらってもいいですか。さあ、あと1個こちらにありますので、もう1個の方もやってもらいたいと思うんですが、鍵を正面シートで鍵を開けます。鍵を開けて後ろに回り込んでパカッとお茶を開けるんですね。さあ、こういうの中でこれも言ってくれました。こちらフォークランドからのミアでした。ありがとうございました。スタートです。いってらっしゃい。頑張って。見事一発目クリアです。それではまずは副業を頑張ってくれましたミンククローのゆうちゃんでした。ありがとうございました。ながら応援をしていただきたいと思います。ペンギンさんが野生ではここに住んでます。環境を自分で加えて持ってきてカゴの中に入れてくれました。ありがとうございます。さあ、では中身So how was it? I hope आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आया होगा. If you found it more entertaining, then please like, share and subscribe to my channel. And don't forget to press the bell icon so that you will get the notification of my videos. Till then, bye bye, take care. See you in the next video.